まあ、やはりこう対人のところやはりこうついてはいるんですけどやれてしまう場面っていうのは両チームともあると思うんですよね、はい、J1 リーグの第23節清水エスパルス対サガン鳥栖、先ほどはゴール、まあ、中央あたりを狙ってきましたが、さあ今度は誰に合わせる、原だ、原に合わせて清水かろうじてクリアです。いやぴったり合いましたけどもね、マーク外してきましたね、はい、そうですね、カバーした西澤もよくこうクリアしましたよね。レアヨンギです。さあチアゴが呼んでいますが、原川がフリーでいる、そして裏を取って小山津クロスボール、折り返し、最後はチョドンゴンが詰めていきました。そうですね、このここですよね、この原川が前向いた時に非常にこうボール持ってない選手の動き出しっていうのは非常にいいですよね。まあ、ここはクロスしっかりチームを加速させることができそうですが、さあ最後シュートを打つことはできませんでした。ここで前半終了のホイッスルです。今後半の戦いが始まっています。クロスからの、ね、こう最後のフィニッシュの精度というところ、さあクロスボール入って森下のシュートだ。チアゴ・アウベスもパンチ力のあるキックを持っています。さあどちらか、チアゴが来た、わずかに上か。今シーズンまだゴールがありません。やはりもう少しこう巻いて落ちるようなイメージで蹴ったと思うんですけどね、落ちきらなかったですけどね。その立田はファーサイドにポジションを取って、今度はニアサイド、ドゥトラが入ってくる。あっとバウドか、バウドに合わせて先制ゴールは清水エスパルス。ようやくネット揺らしました。いや大きな先制で、非常にこう西澤のこのボールも良かったですし、バウドのこの高さ、入り方、駆け引きでこうね、こう自分のこうプレーエリアですかね、もうこうヘッドの場所を確保できた、非常にこうボールに対するアタックの仕方もよく非常に良かった、そういうところが得点につながったところですよね。原川、もう一度外に出して流れるような展開から、さあこのクロスボールが入った最後のフィニッシュ、内田が狙っていきました。このところですね、後藤がちょっと遅れていった中でカットインしてからクロスもあったと思うんですけど ね、自ら自分でチャレンジしましたね、はい、シュートをね。少し今日制御してあげないとジャブのように効いてきますよ。さあ詰めていきたい西澤ですが、さあこのこぼれ球、セカンドボールはどちらか、林が粘って粘って打ってきた、1対1の同点、林のゴール。いや今その間合いというお話ありましたが、同じような形で中にやはりこういうところでね、もう少しなんですね、フリーで上げられているところからのクロスなんでね、はい、やはりディフェンスとしてはこうクリアしにくいボール、まあちょっとイレギュレーションがありましたけども、こうこぼれてきたところをね、しっかりと交代陣の林ですよね、しっかり仕留めましたね。林は今シーズン6点目のゴールです。7試合ぶりのゴールになります。鳴岡、ペナルティーエリアの中には4人の選手が入ってきた。清水、若い鳴岡からクロスを入れることはできず、ここで試合終了の長い笛。最後はドゥトラにボールが集まって終了。